打ち上げています。レフト方向、追いかけてスライディングキャッチ、柳町追いつきました。上空風がある中で難しい打球だったと思うんですが、柳町よく取りました。さあ先発松本春は2回に続き3回の三者凡退に抑えています。